ネバネバ焼けネバウィープロミス黒です。というわけで本日も始まりました。面白い作品をより面白くするための考察チャンネルのお時間でございます。本日は姉貴ではなく兄貴でおなじみの釘崎野バラを徹底解説する動画となっております。この動画を見るだけで野バラ兄貴の活躍を一本で振り返れる便利な動画となっております。以前五条先生についてもそんな感じの動画上げております。そしてこの動画のほとんどは単行本派の方も見れる内容、最後の残りちょっとは本誌の内容も含みますので単行本派の方はご注意ください。ここからはね、本誌の内容含みますよっていうのはしっかりとお伝えさせていただきます。コメントも本誌内容含むものはご配慮お願いいたします。釘崎野原。釘崎野原は盛岡まで4時間かかるど田舎出身。呪術高専に入学したのも田舎が嫌で東京に住みたかったから。それが釘崎野原の自らのアイデンティティ。戦闘で使用するのは五寸釘と金槌。場合によっては藁人形。まあ陰湿というか悪役が使うような武器。よくね、本編の戦闘シーンでは地面にこう飲み込まれることが多い。で、大体の戦闘で五寸眼の左側を負傷したり、顎殴られたり、結構大事な顔を殴られることが多い。原宿のスカウトマンに自ら申し込み断られる。初対面の虎杖と伏黒に呪術界の有吉さんのようにあだ名をつける。脳内で。ちなみに虎杖は鼻くそ食ってたタイプね。伏黒は重油まみれのカモメに火をつけそう。でもなんだかんだ虎杖が死んだ疑惑の時は慈悲の心も見せる。そして呪術高専の2年生たちに京都姉妹校の勧誘を受ける。そして先ほどお伝えした死んだと思っていた虎杖が復活をした際には柄にもなく涙ぐむ。結構野原さんね、強がってるような割にはそういったね、少し女の子らしい部分も持ち合わせていると。京都姉妹校交流会で西宮桃と対峙する。この京都姉妹校交流会の解説についてはこちら、動画で全て徹底解説しておりますので概要欄コメント欄からチェックしてみてください。対西宮戦で煽りスキルが半端なく西宮をイラつかせる。そしてほうきの柄で五寸眼の左側をどつかれる。てめえの人生は仕事かよっていう名言を言い放ち、ピコピコハンマーで殴りかかったところを全員前にゴム弾で撃たれてリタイア。京都姉妹校交流会に乱入してきた握力弱尾に金とんぞと恐喝する。交流会後の野球試合で乱闘騒ぎを起こす。八十八橋でモグラ叩きをして変態兄弟と我慢比べをして国戦を得得。ケチズをかんざしで葬り、エソーに友なりをし、初めて呪物が受肉した人間を殺す。イタドリは初めて呪物が受肉してたといえど人間を殺したことについて釘崎を心配するんですが、釘崎は私の人生の席に座っていない人間に私の心をどうこうされたくないと肝が座っていた。伏黒から話された虎杖の狂心についてレディの気遣いをする。メイメイ、東堂葵の名のもとに一級術師に推薦される。虎杖の同級生小沢優子の恋路に協力をする。ちなみに野原兄貴の LINE のアイコンは釘。ここでのね、野原兄貴と伏黒のこのつまりそういうことのやりとり、あのやりとり面白かったですよね。2018年10月31日に渋谷に帳が下ろされ全員犯で行動。握力弱尾と再会する。そして五寸眼の顎にいいパンチをもらう。参戦してきたナナミンが仲間と数の配置はのセリフだけで握力弱をフルボッコし、一級術師のレベルの高さを痛感する。はい、というわけで端的に単行本でのエピソードを振り返っていきました。意外とこう見ると虎杖と伏黒に比べてちょっとね、野原さんの出番は少ないかなと感じる部分。そしてこの後の振り返りからは本誌の内容を含みますので単行本派の方はここまでにしてください。そしてここからはめちゃくちゃ話題の内容ですね。渋谷の地上にて、継ぎはぎオットアイの真人と対峙。その真人に友なりをぶち込み、近くで自分の呪力がはぜる感じを感じ取って、今戦ってる真人が分身だと見抜く。そしてその逃げる分身真人を追い、渋谷の地下へ。そして地下にいた本体と逃げていった分身真人が入れ替わって野原に向かってくる。野原はその入れ替わったタイミングが本体の死角となり、真人の手のひらへの警戒を
を完全に解いていた。そのために本体真人に顔面を触られる。そしてその瞬間に過去回想、幼少期時代を思い出し、以前八十八橋の時に言っていた自分の人生の席にはたくさんの高専メンバーやふみちゃんが座っていることに気づき、悪くなかったという言葉を残し、ご尊顔の左半分が弾け飛ぶ。ここまでが今現在の内容。そして釘崎のバラは安否が不明ということで、次回、まあ明日なんですけどね、その展開が非常に気になる内容となっております。以前からの考察動画でもお伝えしていたように、ノバラの花言葉は痛みからの回復。この言葉通りね、生きている逆転パターンだと信じたい。しかし今夜やるテレビアニメの第3話では釘崎ノバラ登場回、そして明日発売されるジャンプの釘崎は生死の境ということで、この制作陣が読者を手のひらでこの転がす感じってのが必死ひしひしと感じております。いやー、憎いですね。今でこそ本誌で野原さんがピックアップされてますけど、こうやって端的に振り返ってみると意外と出番が少なかったかなと感じました。そしてなかなか高確率でその五尊眼にダメージを負うという、しかもちょっと左側が多い、一体何なんだろうか。はい、ということで今夜のアニメ第3話、そして明日のジャンプの最新話、楽しみにしたいと思います。というわけで本日の動画いかがだったでしょうか。僕のチャンネルでは面白い作品をより面白く狭く深く追求するチャンネルとなっております。第1章約束のネバーランド、第2章呪術廻戦の動画、過去めちゃくちゃ上げておりますので、ぜひ他の動画も見てください。というわけで考察が好きな皆様は高評価、コメント、そして僕の動画投稿のモチベーションが上がるチャンネル登録、ぜひぜひよろしくお願いいたします。考察最高では、見てくれたみんなありがとう、チャンネル登録してね、 Twitter と Instagram もやってるよ、フォローしてね、また見に来てね。